エール製薬はて。最近知り合いからそんな名前の会社を聞いたような、聞いてないような。博士、その知り合いっていうのは、アランナさんと言ってな、でも名前偽名っぽい。ブルーなんとかという宝石の研究をしているそうなんじゃ。宝石の研究。エール製薬は名前の通り製薬会社だろう。そうなんじゃが、それとは別に会社から招かれて研究しとるとか、事情はよくわからねえが、知り合いがいるなら話はつけられるか。それで博士、その人に頼めば、エール製薬に入れるのか？詳しい話を聞いたわけじゃないから、確約はできんが、問題ないじゃろう。じゃあ早速アランナさんに連絡してくれないか。それは構わんがの、なんだ。新一、わしは今日の晩からご近所さんたちと旅行の予定なんじゃ。いいわ別に。そういや、そんな話だったな。それじゃあおっちゃんにでも頼んで同行してもらうか。その方がいいじゃろうな。人事だこいつ。さすがに小学生の姿の新一一人で行くわけにもいかんからの。あら、男二人で何を人話をしてるのかしら。別に変な話をしてるわけじゃ。別に私は変な話をしてるなんて少しも言ってないけど、一体何の話をしてたのかしら。そりゃもちろん製薬会社のエール製薬。エール製薬の話だよ。鬼丸騒動の被害者がエール製薬の障害担当だっただろう。博士がそこの客員研究者と知り合いだって言うから話をつけてくれって頼んでただけだよ。そう。どうしたの？灰原さんか。はい。気になること。なんだよ、灰原。気になることでもあるのか？さすが名探偵の観察力ね。褒めてるようには聞こえねえけど。事件の後に製薬会社と聞いたから昔のことを思い出しただけよ。黒の組織。昔のこと？それって。組織のことを聞きます。鬼丸の一件に黒ずくめの組織が関わってるってのか？来ないから大丈夫だよ。新幹線の時も来なかったからね。もしそうならこの事件を追いかけていけば。手口から見てまず関係ないでしょうね。組織ならもっと話題にならない方法を選ぶはずだわ。その割には遊園地のジェットコースターに乗ってましたよね。何にも気にせずに、普通にさりげなく乗ってましたよね。それはそうだな。何こいつら、なんか、何こいつら、見た目の割にジェットコースターに乗ってんだと思ったけどね。確かに奴らならこんな目立つ真似はしねえはずだ。でもちょっと気になるわね。ってまさかお前も来る気か？灰原さん行こ工藤君が行くのに私が行ってはいけない理由でもあるの？う。ないです。行きましょ二人ともただの小学生。そうでしょ。う。はは。それに組織は関係なくても私薬には詳しいのよ。何かの役に立つかもしれないでしょ。だといいけどな。おいしいちやらんなさんには電話しておいたぞ。やだな、この人。連絡してねえ、絶対。社内見学大丈夫そうじゃ。あなたはどういう予約の仕方したんだ？それはありがてえが、そのアランナって人の写真とかは？俺もおっちゃんもその人の顔を知らないんだけど大丈夫か？まあ大丈夫じゃろ。いや、探せないでしょってまず。顔は誰だって。